そこ真ん中じゃないよ。おはようございます。こんにちは。こんばんは。またやってきました。めっちゃ寒いっす。じゃあ行きましょう。はいはい。締めるんすか今回。締めます。はい。じゃあ行きます今回僕が。なんてこと。ゴー。はい。漏れてる。じゃあイエー。もう炭酸がない。うわちょっと。帰ってきて早く。早く。結果寝た寒い。台風24号でした。26？